おはようございます、こんにちは、こんばんは。バス釣りの話でございます。皆さんどうもごきげんよう。本日はね、はい、板橋さんに来てもらってます、うん、どうですか、年末ですか。うん、大変だよ。忙しいよ。まあ忙しいっていう、ジョブがですか。え、ジョブが忙しいんですか。うん、ジョブがね、ジョブも忙しいしね、はい、うん、まあね、今疲れてるからね、あんま食レポほど喋れないかもしれない。それでもいいよ。そんなことよりさ、今日さ、うん、まあ宮沢、うん、陽一、うん、自民党のさ、うん、税調の会長、はいはい、こいつの今、まあ、張ってると思うんですけど、うん、今年も税の季節が参りましたとかさ、うん、やばないこいつ、うん、狂ってる。やばいね。やばいよ、ね、うん、なんでこれニコニコしてんのこいつ。なんか普通にさ、うん、こんな話したらさ、うん、人集めらんなくなるじゃん、今、うん、そういう流れっていうか、うん、風吹いてんじゃん、うん、こういうこと言うやつ、もういろんな意味でやばいよね、うん、やばい、だって書いてあるじゃん、反発、全国知事会103万円の壁、うん、とかさ、うん、反発って書いてあるわけじゃんさ、うん、まあ、どっちが反発してるかわかんないけどさ、うん、いやもうカルトだよね、うん、なんかだけどさ、うん、宮沢やばいけど、うん、それ以上にさ、うん、宮沢を税調にする自民党超やばくない。やばいな。やばいというか、狂ってない、うん、センスよ、うん、なんかさ、こいつはなんかさ、税が嬉しいみたいだけどさ、うん、そんなに税金を納めたかったらさ、うん、宮沢がてめえで勝手に納めりゃいいんじゃねえの。あ、資材を全部投げ打ってな、投げ打って勝手にやりゃいいんじゃねえの、うん、税の季節だからな、うん、率先して全部投げ出せばいいんじゃねえの、うん、正直言って、まあ多い先短いかもしれないんだから。80? 80、70代、80代じゃない、だからいいじゃんね、だから相続税なんか払うんだったら全部払っちゃえばいいじゃんね。ね、けどね、多分ね、自分は払いたくない、他人に払わせたいんだよ。気持ち悪いね。そろそろだってこんな爺さ、何やってんの、いつも思うけど、積極財政はこいつ釣り上げた方がいいんじゃない、早く。釣り上げません。なんで、え、なんで。そのポジションがあるんですよ。ポジション、ポジション、あれ、あ、関係各所があるんですから、ダメですよ。なんか最近木内さんとかだんまりしてない。いや、何も言ってない。いるのみたいな。存在消してるよ。あ、存在消してる、うん、どうしたの。いや、忙しい、まあ、年末年始のあれじゃないですか、年末に向けてさ、うん、挨拶とかが忙しいんじゃないですか。なんか日本のジャンヌダルク、高橋早苗先生とかなんか夫婦別姓にお熱だし。あ、そうなの、思ってんの。なんか言ってるよ、夫婦。どうでもいいわって思う。今そこじゃねえだろと思う。なんか星野バカを喜ばせるためのね、パフォーマンス、パフォーマンスですね。いや、これさ、すごいよね、今さ。やっぱ結構俺思うんだけど、うん、この自民党のさ、この連中、うん、少数与党っていうの分かってないんだよ。分かってないんだよ。すごいよな。すごいよね。まあ、なんだろうな。それで G ほど分かってないよな、ここら辺のな。多分唯一分かってるのは、多分、まあ俺は褒めたくないか、麻生ぐらいなんじゃないかな。あ、麻生さんなんか何もなかったね。うん、今沈黙してるのは分かってるからだと思うんだよね。麻生がやけに静かなのは。あ、いや、宮沢とかさ、うん、なんかさ、魚でするのうまいよね。うん、お前たち分かってんのみたいな。あと野田、ああ全然な、元のね、日本が潰れるとか言って、うん、財務省頑張れみたいなさ、うん、記事がパンで今出てるわけね。いや、財務省を応援されるべきだみたいなさ、いや、これがさ、俗に言うさ、財務審議業なんだなってさ。やばいね。日本潰れる、財務省頑張れ、うん、何、税の季節が参りました、うん、いやー、こいつらさ、なめてるよな。これ見てさ、例えば今までさ、うん、財源が言ってる人たちっていうか、うん、もう信じ合ってる人たちもさ、うん、私らこんな人たちになんか、うん、煽られてんだよ、煽られてたのみたいな、ちょっと気づくよな、逆に目が覚めるよな。まあ、うん、気づくチャンスはいつでもあるんだよ、うん、これ大チャンスだよね、気づく、うん、気づかない。気づいてほしいけどね。だって今さ、税収がさ、上振らしているわけじゃん、うん、上振れしてるわけだけどさ、税が足んないってさ、その時点おかしいじゃん。おかしいね。だって玉木さんのあれによるとさ、うん、玉木チャンネルの、玉木チャンネルのによると、説明してたね、説明しても、財源側の論者から見た
説明もちゃんとしてるじゃん。もう財源があるって前提、ないっていうか前提で話してもしてるって ないって言ってるけど、うん、あるんですよっていう説明 ね財源論者のための説明までして、なおかつこの 税調の対する玉木さんがこれを通さない、うん、この法案を通さない説明が玉木さんに対する紙2枚でしょ、うん、しかも適当適当な、これはなんか適当な資産法、資産法でさ、めちゃめちゃざっくりのさ、雑なさ、なんだっけ、4兆円って書いてあるけど、実際計算すると 3.75 兆、3兆7500億円なんで、きっちり出すよみたいな、うんうん、けどさ、基地にさ、なんかさ、ざっくりでなんか正確な数字は分かりませんみたいな書いてあるんでしょ。誰でも足し算と割り算ができれば簡単に計算できるみたいな式というか、算数あれが根拠でしょ、うん、いやもうね、やめてほしいよ、恥ずかしいよ。そうだね、ほんとさ、けどさ、なんでさ、こういうやつがさ選挙に受かるんだろうな、うん、謎だよな。だから逆にね、今ね、俺の中でね、小泉進次郎の方の評価逆に上がってる、逆です的というか、言ってる意味が分かる、どういうこと、なんか逆にさ、うん、あ、こんな 泥船から逃げたの小泉うまいなと、やっぱり、あ、逃げ出すの早いみたいな、ああ選挙対策委員長だっけ、うん、そうだね、うん、やっぱりあいつはなんか政治的緩和なんかうまい、鋭いというか、うん、嗅覚はすごいんだなと思ったね。まあこいつの政策とか経済感がどうとかそういうの関係なくね、政治センスのみだけみたいな、そうそうそう、中身はないけど政治センスのみだけで生き残るみたいな。そう、政治センスは抜群だなと思った。逃げる時と戦うべき時が分かってる。ああ、そうね。いや、今日はね、本当ね、このね、記事読んでないけどね、この税の季節がやってまいりましたっていうさ、何そのさ、うん、毎年恒例のみたいなさ、うん、もうウキウキできてんかな、やっぱりね。みんな立ってさ、まあ、いや、多分企業勤めてる人、ボーナスっていうか賞与が入ったと思うんですよ。で、SNS とかいろいろ見てるとさ、ボーナスってさ、あのトレンドに出てるとさ、見るとみんな悲しみのツイートだもんな。よく見てないんだけど、それ。あ、保険料こんだけ引かれてる。手取りが少ないみたいな。手取りが少なくなってる。こんだけ減った。むしろもはやもらえてないとかね。ひどい時はね。それでこれですよね、煽ってくるスタイル、煽ってくるスタイル。違う、これマジでさ、103万円の壁とか書いてたけど、俺前のなんか画面かと思ったら、なんかさ、うん、2、3年前のなんか引用してるんかなと思ったらさ、今さっきらしいな、あの鬼畜のさ、103万円の壁でさ、あのもうね、あの話してる時にさ、税の季節をやってまいりましたってさ、あ、そうなの、うん、マジもう国民民主離脱した方がいいよ、あいつら舐めてるから。だけどあれだね、離脱する気は満々だね、満々というか、うんうん、強気だね、強気だよ、頼もしい、本当に。だってあれじゃん、あの国民民主がさ、うん、ね、15兆だか16兆ぐらいのさ補正組むんでしょ、うん、けどね、国民がさ賛成しなかったら通んねえから、うん、そうだね、うん、まあそんなわけで、今日はね、自民党の、税調が残念なおじいちゃんが煽ってきてクソムカつくって話でした。はい、以上の話になります。緊縮再生ぶっ壊す。